2024年8月8日16時43分、日本の日向灘というところで、震度6- の地震が発生しました。地震の大きさを示す、マグニチュードは 7.1 です。震度とは、ある場所における地震の揺れの強弱の程度を表す数値です。つまり、震度の数字が大きいと、強く揺れるということになります。震度については、このように決められています。マグニチュードは、地震の規模を表す数字です。数字が大きければ、大きな地震ということになります。注意してほしいのは、マグニチュードの数字が大きくても、地震が起こった場所である震源から遠いと、震度は小さくなります。逆に、マグニチュードの数字が小さくても、震源から近いと、震度は大きくなります。1、自分の身体が怪我をしないようにしましょう。家の中にいたときは、机の下に入る、ベッドに入るといった行動をしましょう。窓のそばにいたときは、すぐに離れましょう。ガラスが割れて怪我をするかもしれないからです。外にいたときは、上からガラスの破片が落ちてくることがあります。塀が倒れてくることもあります。看板が落ちてくることもあります。すぐに危険なところから離れてください。怪我をすると、病院に行くことになるでしょう。しかし、多くの人が怪我をしており、病院も混雑して、治療が遅くなります。だから怪我をしないことが最も重要です。建物が崩壊するのではないかと思われるでしょうが、多くの建物は新しい設計になっており、簡単に崩れることはありません。2、無事を確認しましょう。周りの人に怪我をしている人はいないか、お互いに確認しましょう。大丈夫ですか？怪我をしていませんか？私は大丈夫です。怪我をしてしまいました。といったフレーズを覚えておきましょう。3、家の中で火事が起こっていないか確認しましょう。料理を作っていた時などは油が燃えることがあるので注意しましょう。日本では大きな地震が起こると自動的にガスが止まります。炎が天井を燃やすようになったら消火は不可能です。すぐに外に出て火事であることを周りに知らせましょう。日本の家は燃えにくいように作られています。落ち着いて無理をしないで火を消すようにしましょう。4、外に出ましょう。最初の地震の後、余震という小さい地震が必ず起こります。小さいので大丈夫と安心してはいけません。最初の大きな地震で建物の一部が壊れていたりすると、小さい地震でももっと壊れることがあるからです。外に出るときは、電気のブレーカーを切るようにしましょう。ブレーカーのスイッチをオフにすることです。オフと書いていない場合は、切るにしてください。5、テレビやラジオ、インターネットで地震の情報を得ます。大きな地震のため、停電してテレビが見られない、インターネットが使えないということもあります。その時はラジオを聞くことが大切です。小さいラジオであれば2000円くらいで売っています。人間は情報がないと安心できないので、情報を聞くことは大切です。SNS の情報はほとんど嘘やデマ、古い情報が多いので信じないようにしましょう。政府や市町村が発表する情報が確実です。6、避難しましょう。安全な場所に避難します。学校や公民館といった場所に行きましょう。避難した場所では静かにしましょう。避難するときは、パスポート、ビザ、現金を持って避難します。避難所に行けば、食べ物や飲み物がもらえます。順番を待って、
もらうようにしましょう。避難先で同じ国の人がいれば、一緒にいるようにしましょう。代表者を決めて、避難所の管理者の人から指示を受けるようにしましょう。日本語が上手に話せないとき、上手に話せる人にお願いして通訳をしてもらいましょう。海や川の近くにいた場合は、もっと注意してください。2の後、すぐに高いところに逃げましょう。山、高い建物に逃げましょう。津波が起こるからです。津波の速さは100メートルを10秒で進むくらいの速さです。津波から逃げるためには、1秒でも早く逃げる必要があります。海や川の近くに住んでいる日本人は、どこに逃げればよいか知っています。一緒についていくと良いでしょう。日本で働いている人は、電話が使えるようになったら、会社に連絡しましょう。会社の日本人から指示があるはずです。それに従いましょう。旅行でホテルにいた場合は、ホテルの従業員の指示に従いましょう。留学生は避難場所に行って、先生や職員が来るまで待ちましょう。電話が使えるようになれば、学校に連絡しましょう。学校の寮にいた場合は、先生や職員の指示に従ってください。日本は災害が多い国です。災害が起こった時には、落ち着いて行動することが大切です。そして日本人は災害が起こったら、助け合うことが大切であることを知っています。あなたが日本で災害にあっても、誰かが助けてくれるでしょう。言葉がわからないと不安になると思いますが、周りの日本人の行動を見て、真似をすれば大丈夫です。ご覧いただきありがとうございます。よろしければチャンネル登録、高評価をお願いします。次回の動画でも役に立つ知識をお伝えします。それではまたお会いしましょう。